皆さんこんにちは。アジア新聞チャンネルのお時間でございます。先日アップロードしたオーストラリアへ逃亡した中共の元スパイ王立教氏のニュースがオーストラリアメディアで報じておりましたが、それに対して大陸側からの反論とそれを擁護する台湾の中国国民党の発言がありましたので、記事を和訳したいと思います。中国と同じ呉東儀が王立教を詐欺犯という皇帝へ自分を赤く塗っている。中国国民党呉東儀主席はオーストラリアに逃亡している中共スパイ王立教は詐欺犯であるとの中国当局の発表を信用すると述べた。民進党の顧問弁護士江庭英氏は、国民党は赤いペンキで自分自身を塗っている、さらには誰々は真っ赤に染まっていると言っていると述べ、呉主席が中共代理人法案可決の邪魔をしているのは納得だと述べた。呉主席は中共が発表した昨日のメディアが報じたスパイについて、本日彼が詐欺犯であることが証明されたという内容を信用すると述べた。中略、呉主席はもし選挙に中共勢力の介入があるとすれば、内部にいる私を含め全国民が受け入れられることではないと信じていると述べた。彼は現政権はこれについて徹底的に追及し証拠を出すべきだと呼びかけた。江庭英弁護士は Facebook で、アメリカ、オーストラリアメディアが王立教がスパイだと暫定的に認定したことを指摘した。呉東儀は中国が主張する王氏が詐欺犯であることを率先して大衆に向けて公言しており、このことにより赤いペンキで自分自身を塗っていることと同じである。この事件は現在さらに多くの証拠が必要であり、全世界が結論を出していない状態である。しかしながら過去の例を見ると、中国が口にする犯罪とは普通文明のある世界とは正反対のものである。江弁護士は次の2人を例に挙げている。台湾で不正経理配信などで少なくとも315億元を着服した元国民党中央常務委員陳友豪は、中国で重大優良納税富豪と呼ばれている。またノーベル賞を受賞した劉暁波氏は、中国では国家政権転覆扇動罪による懲役を受け、亡くなるまで刑務所にいた。はい、記事の和訳は以上となります。この呉東儀氏、主席ということは中国国民党のトップであります。その彼が王立教のことを詐欺師と呼び、中国の発表を信用できるものだと述べるということは、王立教氏のインタビューの中にあった2018年統一地方選挙の際に韓国有志に2000万人民元を献金したということを否定していることになると思います。しかしながら過去の国民党の行動などを見ると、すでに中共の傀儡政党であるということがはっきりしているので、今回の反論は傀儡政党であれば当然しなければならないことになりますね。ちなみに韓国瑜高尾市長はこの件に関して次のように述べておりました。中国語で申し訳ないのですが、字幕をつけますのでお聞きいただければと思います。我再说一遍，我有拿一块钱新台币，中国共产党一块钱新台币，我会退出总统大选，我对不起台湾人民，这不是在开玩笑吗？はい、あれと思った方、違和感を感じた方がいらっしゃると思います。新台湾ドルという発言、卑怯ですよね。おそらく振り込まれたお金は人民元または香港ドルまたはそれ相当の新台湾ドル以外の外国通貨であるために、万が一バレた場合に新台湾ドルでは振り込まれてないよと総統選出馬を取り消さないつもりなのだと思います。はい、それと2020年の総統選と同時に行われる立法院選、つまり国会議員選挙では、国民党の比例代表制名簿には5人の親中議員が名を連ねております。この中でなぜ呉東儀主席が親中なのかも述べておりますので、お時間のある時にこちらの動画もご覧いただければ幸いでございます。さて、次に王立教のボスでありかつ香港に上場している企業、つまり中共のフロント企業、その会社の総裁江新氏とその奥さん強生氏が台湾で不動産を購入しようと入国しておりましたが、この王立教氏の件で台湾桃園空港出国の際に拘束され、現在取り調べを受けております。容疑は国家安全法の発展組織罪、つまり日本でいう内乱陰謀罪、内乱幇助罪、
に相当するような法律で身柄を確保している形となります。台湾検査調査局、グッジョブ。ところで皆さん、このニュースを覚えていますか？ BBC が2019年8月20日にリリースしたニュースですが、 Twitter と Facebook、 香港デモ妨害の中国関連アカウントを削除。記事によると、香港で続く反政府デモを妨害する目的で情報操作に使用されていた中国政府とつながりのあるアカウントを削除した。 Twitter は香港での政治不和を生むために利用されていた936のアカウントを削除。偽情報を増大させるために作成された20万もの別のアカウントを凍結。 Facebook は7つのページ、3つのグループ、5つのアカウントと少数ではあるものの削除した。これらアカウントを操る人物は自分たちの身元を隠そうとしており、 Facebook 社の調査で中国政府との関わりを持つ複数の個人とのつながりを確認したとしている。はい。また過去に Facebook 内の韓国有支持グループの管理者が中共で超有名 IT 企業テンセント、つまり WeChat の開発元の従業員が管理者をしていたなどのニュースもあり、サイバー世界において中国はすでに台湾に介入していることがわかります。つまりは王立強氏が述べた手口は今年8月の時点で確実に行われていたという証拠となるものだと思っております。私はこれは信憑性が高いものだと思っております。しかしながら、その反論として、いや、王立強はこのようなニュースを知り、彼の頭の中で妄想を広げて自分がスパイにでもなったつもりでオーストラリアメディアのインタビューを受けたのかもしれないというかもしれません。真相はどうなのでしょうか。はい、では最後に人民日報、つまり中国共産党の公式見解ですね。その記事を見てみましょう。外国メディアが報じる中国人スパイ、王立強は逃亡犯。上海市公安局西安支局によると、オーストラリアのシドニーモーニングヘラルド紙が伝えた、いわゆる中国に背き亡命を希望している工作員としている王立強は、事件に関係した逃亡者であり、所持しているいわゆる中華人民共和国旅券と香港永久住民身分証はいずれも偽造文書だ。中略。公安機関が綿密に調査した結果、外国メディアの報じるいわゆる中国の工作員である王立強は、本名王立強、男26歳、福建省南平市出身、無職、事件に関係した逃亡者だ。2016年10月、王は詐欺罪で福建省江沢県人民法院から懲役1年3ヶ月、執行猶予1年6ヶ月の判決を言い渡された。2019年2月、王は自動車輸入投資事業をでっち上げる詐欺で被害者から460元余りを騙し取った。2019年4月19日、上海公安局西安支局は詐欺罪容疑で王に対する本格的な捜査を始めた。シドニーモーニングヘラルドは、中国の工作員王立強がオーストラリアへの亡命を求めており、香港や台湾で中国共産党のためにスパイ活動に携わったと供述していると報じた。王は王共名義の中華人民共和国旅券、香港永久住民身分証及び韓国旅券を所持しており、これらを使用していわゆるスパイ活動に携わったと自称。中国大陸部外の一部ネットメディアでこの報道を伝えた。2019年4月10日、王は香港へ向かった。綿密な調査の結果、王の所持するいわゆる中華人民共和国旅券と香港永久住民身分証はいずれも偽造文書だった。現在この事案について公安機関が調査を進めている。なんだかパスポート番号まで出してかなりの具体的な情報が載っておりましたが、愛国心たっぷりの中国人がこの記事を読んだら、王立強のスパイ発言は嘘、でたらめだと思ってしまうのは理解できます。しかも裁判判決文を検索できるサイトでは公式の判決文が確かに掲載されております。ということは、オーストラリアがこの王立強と名乗る男に一杯食わされたのかということでしょうかね。インタビュー前にきっちり精査しないといけないですよ、オーストラリアメディアの方。いや、そんなことはないです。王立強という名はオーストラリアメディアが報道する際に使った仮名ですから。残念。はい、中共国民党かなり焦ってる感じですね。はい、本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。
では、できればチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではまた。